ずっと俺すいませんでした。あと 0.1 が階段ってちょっと辛いし。おはようございます。どうも。おはようございます。
いに動いたんですけど、そのまま新潟からこっち帰ってきたんですけど、新幹線に乗って、まあ、新幹線は絶対座れるからいいんだけど、バスでしてたんだけど、上のついてからもう記憶がない状態で見たかったりとか。じゃあそうますね。それが怖いよね。はい。
我看这个，尤其是什么日常那种生活上面的小事，我真的是感觉挺好的。ごゆっくりごゆっくりと。14ポイントはあったよね。あとは。だから転がってる。
まあでも今それでどんどん資産を回収しようとしてる。山あじさいね。あっちの茎から来てるから、それは。ここに、違うかな。人が取らないよね。パンダは結構結構いいのがなんですよ。農大？なのかな。ということは、我々は今。
やってたやってた。なんか夏休みの。どうごゆっくりごゆっくりどうぞ。うんよどうぞ。足気をつけろ、これ滑るからな。
エアホテルバッテリー。あ、でも、そうだよ。じゃあ、気づいていただきたいな。
初めて。見てください。すみません、ありがとうございます。こんにちは。大群だ。大群だ。大群でごめん。すごい大群。じゃあ今日はリーズナブルなところで。すごいですね。もう一回10時スタート。そうだよね。Do á, thì mình thấy mọi người thật là cao cả. Còn mọi người thì mình nghĩ là trời hàng này chắc mình ghê lắm, mình mới được đi học rất là「なんかお母さんがね、言ってたのが、10代には10代でしか味わえない。
4ゴール勝って9のゴールでラスボス倒しに行こうぜ。お待ちください。10時15分発車ヘリカーまもなく発車となります。改札までしばらくお待ちください。